私、パートに出ようと思ってるんです。え、どうしてだよのぞみ。俺はいつも十分な生活費を渡してるじゃないか。夫は目を丸くしながら私を見ている。のぞみさん、あなた散財しすぎなんじゃないの？そう言って鼻で笑う義兄嫁に私はカチンときた。私が生活費の捻出に困っている原因はお前なのに、何人事のように私を責めているんだよ。腹が立った私は義実家の人たちの前で全てを話した。お姉さんが毎日家に来てご飯を食べていくので、食費がひどいことになっているんです。私の名前はのぞみ、30歳の専業主婦だ。夫の正人とは結婚して2年になる。私たちは同じ職場で働いていた同僚で、同期でもあった。同じタイミングに会社に入ったことから自然と話すことが多く、私たちは自然と惹かれ合っていった。交際が始まったのは25歳の時で、付き合ってから3年が経った頃に結婚をした。付き合っていた頃に同棲を始めていたので、私たちはお互いの生活スタイルなどもよく理解した状態で結婚ができた。結婚してからは私は寿退社をして専業主婦に。それからは夫のために毎日一生懸命に家事を頑張った。毎日の朝食とお弁当作りも欠かさず作り、晩ご飯も毎日できる限りメニューが被らないように、料理本などを見ながらいろんなレシピを試した。すごい美味しい。また腕を上げたね。夫はそう言って、私が作ってくれた料理をいつも美味しく食べてくれた。今日のお弁当もとっても美味しかったよ。また今日のおかず作ってよ。わかったわ。嬉しそうにそういう夫を見て、私はまた作ってあげたいとついつい思ってしまう。夫の喜ぶ姿を見ることでモチベーションが上がるのだ。だから料理をするのは何の苦でもなかった。むしろ自分の腕が上がり、夫が喜ぶ姿が見れるから毎日料理をしていて楽しかったほどだ。だがそんな幸せな私の生活が、まさかの人物によって狂わされることになると思いもしなかった。それは夫と結婚して2年が経った頃のある日のことだった。マサト、のぞみさん、久しぶり。あきら兄ちゃん久しぶり。ゆかさんも久しぶりです。その日は義兄夫婦が私たちの家に遊びに来た。もともと義兄夫婦は義兄の仕事の関係で地方にいたのだが、つい最近こちらに戻ってきたのだ。兄ちゃん、なんだか痩せた。ああ、そうかもしれないな。向こうでは結構忙しく働いていたからな。あとはジムで筋トレを始めたのも理由としてあるかもしれないな。そうなんだ。俺も運動とか始めようかな。最近ちょっと太っちゃってね。そうなのか。ああ、のぞみの手料理がうますぎて、ついつい食べ過ぎてしまうんだ。幸せ太りってやつか。間違いないね。夫と義兄は兄弟仲が良くて、楽しそうに会話をしている。夫がいきなり私を褒めるから恥ずかしくなってしまった。ちょっとマサト、いきなり何を言うのよ。え、だって本当のことだろ。今日だって兄さんたちに食べてもらうじゃないか。そうだけど、ハードルを上げないでよ。ごめん。でも本当に美味しいから自慢をしたくてね。それは楽しみだな。だからハードルを上げないでってば。私も会話に入り楽しい時間を過ごした。そして私は前もって用意しておいた料理を温めて、食卓にどんどん出していった。わあ、本当に美味しそう。義兄嫁は私が出した料理を見てそう言った。義兄嫁は来た瞬間にすぐにお酒を開けて、みんなより早いペースで飲んでいた。一人でも楽しそうにしていたのだが、料理が出てくると人一倍嬉しそうにした。私は取り皿を用意してみんなの前に置いた。そして義兄夫婦が私の料理を口にする。おいしい。マサトの言う通りだな。お店に出ててもおかしくないレベルの味だよ。のぞみさんは天才だな。そんなことないですよ。でもありがとうございます。とっても嬉しいです。俺の言った通りだっただろう。のぞみの料理がうますぎて太っちゃう俺の気持ちわかるでしょ。ああ、
こんな美味しい料理を毎日食べられるマサトが羨ましいよ。義兄がそんな風に褒めてくれて私は本当に嬉しかった。義兄夫婦は私が作った料理をペロリと平らげた。今日は本当にありがとう。そしてごちそうさま。またのぞみさんの手料理食べたいわ。ぜひいつでもいらしてください。義兄夫婦と挨拶をして、その日の食事会は終了した。だがそれからが私の悪夢の始まりだった。翌日、私が一人で家にいるとインターホンが鳴った。誰だろうと思いながら出ると、それはなんと義兄嫁だったのだ。お姉さんどうしたんですか？私は最初義兄嫁が忘れ物でもしたのかと思った。義兄嫁も専業主婦をしていて、仕事はしていない。だからこうして平日の昼間にやってくることができるのだ。ああ、忘れ物ではないわ。え、それじゃあ何ですか？私は少し身構えた。昨日の今日なので、遊びに来たということではないだろう。何か大事な話でもあるのだろうか。実は、昨日のお料理がとても美味しかったから、のぞみさんにレシピを教えてほしいなって思って。え、アキラにも、もっと美味しいものを食べさせてあげたいからね。お姉さん。私は感動した。お姉さんはお兄さんのことをとても大事に思っているのだな。それならば全然お安いご用だ。もちろんいいですよ。何か教わりたいレシピとかありますか？とりあえず何でもいいから、今冷蔵庫にあるもので何か作ってよ。そういう方が参考になるでしょ。なるほど、そうですね。義兄嫁にそう言われて私は冷蔵庫の中を見た。冷蔵庫には人参やじゃがいもに豚バラのブロックがあった。ちょっと今日は寒いですし、ポトフでも作りますか？やった。ポトフ大好き。喜ぶ義兄嫁を見て微笑みながら、私は早速準備に取り掛かった。義兄嫁はスマホでメモを取りながら、私の作る工程を見ていた。せっかくだから晩ご飯にしてしまおうと思い、私は夫の分も含めて3人分作った。ポトフはじっくり煮込まないといけないので、具材を入れて火にかけている間に洗い物を済ませた。あとはこれで数十分煮込めば完成です。思っていたより簡単なのね。そうなんです。最初に野菜と肉を焼き付けるのがちょっと手間ですが、あとは楽です。それじゃあ、完成するまで飲みましょう。え、でも、夫が帰ってくる前にお酒をいただくわけには。ええ、せっかく私が来たんだから飲みましょうよ。そう言って、義兄嫁は勝手に赤ワインを取り出して開け始めた。ちょっと。昨日家に来たから覚えていたのか、グラスを2つ用意してワインを注ぎ始めた。乾杯。私は夫に心の中でごめんねと謝りながら乾杯をした。そしておつまみを食べながら義兄嫁とワインを飲み、ポトフができるのを待った。その後ポトフが完成し、器によそって義兄嫁に出した。美味しそう。いただきます。義兄嫁は悶絶しながらポトフを食べていた。こんな風に喜んでくれるなら作りがいがあるなと思いながら、私もポトフを食べた。美味しくできている。夫にも喜んでもらえるだろう。美味しかった。ごちそうさま。アキラさん喜んでくれるといいですね。ああ、そうね。それじゃあ私帰るわね。そう言って義兄嫁は帰っていった。だがその翌週にまた義兄嫁が家にやってきたのだ。のぞみさん、今日も料理教えてもらえるかしら。はあ。私はちょっとだけ困ってしまった。こんなに早いペースで何度も来るとは思わなかったからだ。その日は私はキーマカレーを作ったのだが、義兄嫁は今度はメモを取っていなかった。レシピ覚えられそうですか？ああ、大丈夫よ。大まかに覚えているから。そう言っている義兄嫁の手にはすでにワイングラスがあった。飲みながら調理工程を見て覚えられるのだろうか。
私は疑わしく思いながらも調理を進めていった。真剣に作っていたら、義兄嫁は気づいたら食卓について、おつまみを食べながら赤ワインを飲むのに夢中になっていた。お姉さん、作るところ見なくていいんですか？もう完成でしょ。だったらいいでしょ。それよりも早く食べましょうよ。なんだか自分勝手だなと思いながら、私はキーマカレーを義兄嫁に出す。義兄嫁は美味しそうに食べて、酒もまた追加して飲んでいた。これ結構多めに作ったでしょ。タッパーに入れて持って行っていい。アキラにも食べさせるわ。自分で作ってあげないのかよと思ったが、夫の分を残しても、ギリギリ義兄の分が取れそうだったので、タッパーに入れてあげた。ありがとう。じゃあまたね。そう言って帰っていく義兄嫁。そしてそれからも義兄嫁は頻繁に家にやってきた。最近は作っている家庭など見もしないで、お酒を飲んで料理ができるのを待っているだけだ。またタッパーに詰めて、義兄の分も持って帰っていくのも当たり前のようにしている。私はさすがに参っていた。だからある日、私は義兄嫁に文句を言った。お姉さん、こんなに頻繁に来られても困ります。なんで？家が近いんだから別にいいじゃない。もともとは料理を教わりたいって言ってたのに、最近は全く教わろうともしていないじゃない。それは私が作るよりも、のぞみさんが作ったものをタッパーに持って行って、温めて出す方が美味しいし簡単だからじゃない。悪びれる様子もなく堂々とそんなことを言ってくる義兄嫁。自分が悪いと思っていないから余計に厄介だ。いろいろと思うところがあり、私はとても悩んでいた。そんな中、正月になり、義実家に義家族全員が勢ぞろいする日がやってきた。最近は義兄嫁も含めて、たくさんの量の料理をしなければいけなかったから、私は久しぶりに休むことができた。その日は義両親が私たちのことを気遣って、寿司の出前を取ってくれた。普段たくさん料理をしているでしょうから、正月くらいは休んでね。義両親のその気遣いがとてもありがたかった。そして私たちはお寿司とお酒をいただきながら、みんなで会話を楽しんだ。のぞみさん、最近どうなの？何か変わったこととかはない？義母がそのように話を振ってくれたので、私はつい頭の中で考えていたことを口に出してしまった。私、パートに出ようと思ってるんです。私の発言にみんなが驚いた反応をした。どうしてだよ、のぞみ。俺はいつも十分な生活費を渡してるじゃないか。夫は目を丸くしながら私を見ている。そうなんだけど。夫は昇進をしてそれなりに給料も高い。だから普通の生活をしていたらお金が厳しくなることはないのだ。そんな時、一番口を出してはいけない人物が口を出してきた。のぞみさん、あなた散財しすぎなんじゃないの？贅沢をしすぎちゃダメよ。私たち専業主婦はいかに節約をするかが大事なんだから。そう言って鼻で笑う義兄嫁に私はカチンときた。私が生活費の捻出に困っている原因はお前なのに、何人事のように私を責めているんだよ。腹が立った私は義実家の人たちの前で全てを話した。お姉さんが毎日家に来てご飯を食べていくので、食費がひどいことになっているんです。私の発言にまたみんなが驚いた反応をした。それはどういうことなんだい？義兄が真剣な様子で私に尋ねてきた。実は、お姉さんは最初は私に料理を教わりたいって家に来て、私が作った料理を食べていたんですが、だんだんとただ食事をしに来るだけになったんです。普通なら夫と私の2人分の量でいいのに、お姉さんの分も入れて3人分を作る羽目になり、さらにはお兄さんに持っていくからって、最近は4人分の量の料理をほぼ毎日作ることになっていたんです。まさか、ゆかがいつもタッパーに入った料理を温めていたのは、あれはのぞみさんが作っていたものだったってことか。私がこくりとうなずくと、
義兄は義兄嫁を睨みつけた。どういうことだゆか、お前そんなこと俺に一言も言ってなかったじゃないか。それどころか毎日一生懸命料理をしているんだから贅沢をさせてほしいって俺にブランド物のバッグとか服とか要求していたよな。それは。義兄に詰め寄られてたじろぐ義兄嫁。すると私の夫も義兄を援護した。道理で赤ワインとかお酒の減りが早いなって思ったんだよ。まさかのぞみが隠れて日中に飲んでいるわけはないだろうし、夫婦でこんなにたくさん飲んでたかなって不思議だったんだよ。つまりお姉さんがお金も入れずにただで俺たちのお酒を飲み尽くしてたんだな。それでのぞみに節約をしなきゃダメだなんてよく言えたもんだよ。そりゃ自分は食費を浮かせてただ飯をもらってるんだから節約できるでしょ。夫にそう言われてグーの音も出ない義兄嫁。ゆかさん、あなたお金が足りなくて困っているって私に相談してきてたわよね。アキラの稼ぎが少なくて生活が苦しいって、それなのにアキラにブランド品を買うようにお願いをしているってどういうことかしら。私はあなたに援助をしてほしいって言われたから月5万円を渡していたんだけど。なんだよそれ。聞いてないぞ。次々と発覚する義兄嫁の悪事。義兄嫁は一気に全てがバレて顔面蒼白状態になっていた。ゆか、ちゃんと説明しろ。他に何か隠してることとかないのか。義兄にものすごい剣幕で詰め寄られて義兄嫁はしどろもどろになっていた。とにかく今日はもう帰るぞ。これからの夫婦のことについて話し合わないといけないからな。のぞみさん、今までこいつが迷惑をかけて本当に申し訳なかった。今までかけた食費に関してはちゃんと支払うよ。母さんにもお金は返すから。俺が立て替えるけど、もちろん全てゆかに請求するからな。義兄の発言に怯える義兄嫁。義兄はそんな義兄嫁を引っ張っていき義実家を後にした。のぞみ、本当にごめん。今までそんなにのぞみが苦しんでいたのに気づけなくて、いつも残業ばかりで帰るのが遅くて、お姉さんが家にしょっちゅう来てたなんて知らなくて。いいのよ。私も今まで黙っててごめん。あなたに心配かけないようにと我慢してしまっていたの。これからはちゃんと相談するから。ああ、夫婦でちゃんと話し合うようにしよう。私は夫に報告しなかったことを反省し、もっと夫を頼ることにした。その後、義兄は義兄嫁について詳しく調査したらしいのだが、そこで義兄嫁が不倫をしていることを知ったらしい。何でも義兄嫁は出会い系で知り合った大学生の男の子とママ活的なことをしていたらしい。だから義母からお金をもらい、そして家事をする時間がないから私に料理をたかっていたのだ。その事実を知った義兄は大激怒。もちろん離婚を突きつけて不倫による慰謝料も請求したそうだ。義兄嫁は専業主婦だから慰謝料は支払えないと言ったそうだが、彼女の両親が立て替えて支払ったらしい。その他に義兄嫁が義母からもらっていたお金や、私たちの家でたくさん食べた料理の食費も彼女のご両親が立て替えてくれた。そして義兄嫁を監視しながらバイトをさせて、立て替えた分の借金を少しずつご両親に返済するようにしたそうだ。本当に義兄嫁はどうしようもない人というか、そこまでありえないことをしていたのかと呆れてしまう。とりあえず私は無事に食費をもらえたのでよかった。これからも夫のためを思いながら料理を頑張り、そして何かあった時には必ずすぐに夫に相談しようと思う。今回のことはとても厄介だったが、それでもこれからの夫婦生活をより良くするための気づきを得られたと、前向きに考えていこうと思う。そしていつまでも夫と仲良く幸せな夫婦でいたいと思う。母さんたち、ゆっくりしていってくれよ。今回は3週間泊まるってことはちゃんとのぞみに言ってるから。のぞみさん、いつも悪いわね。でも私たちが来ることはのぞみさんのためにもなってるんだから、文句はないわよね。はい、大丈夫ですよ。文句もありません。今回で最後ですから。
夫と義両親は同時にそう言ってポカンとした顔を見せた。私は気にせずに離婚届を引き出しから取り出して夫に突きつけた。あなたとはもうやっていけないって言ってるのよ。だから離婚してちょうだい。私の名前はのぞみ、32歳の専業主婦。夫の正人とは結婚して2年が経つ。私と夫は同じ会社で働く同僚だった。最初は特に恋愛感情は抱かなかったのだが、一緒のプロジェクトをやって長い時間2人でいるようになってから急速に距離が縮まった。それから交際が始まり、私たちは順調に交際を重ねた後に結婚に至った。夫が結婚したら家庭に入ってほしいと言ったので、私は結婚を機に会社を寿退社した。それから私たちの結婚生活がスタート。新婚生活はとても幸せだった。私が家事をやり、夫が働いて役割分担をしながら夫婦としての時間を過ごした。そして幸せのまま1年が過ぎ、私は妊娠。夫も子供ができたことをとても喜んでいた。現在は1歳の娘のサナを育てながら家族3人で暮らしている。だが最近夫は会社の昇進候補に上がっているとのことで、残業や休日出勤が多いようだ。家族での時間がなかなか取れないのは寂しいが、子供ができてお金は必要になるので、夫が昇進候補に上がっているのはありがたいし、頑張ってほしいと思う。しかしそんな風に割り切っていても、やはり必要最低限のやり取りは望んでしまう。いつもなら夫は遅くなるときは必ず連絡をくれていた。だが最近はなかなか連絡をくれなくなった。晩ご飯はいるのかいらないのか、終電には間に合うのか間に合わないのか、そういった連絡くらいは欲しい。私が心配になってメッセージを送っても返事は来ない状態で、不安な状態で待っていると、0時を過ぎた頃に帰宅してくる。我慢しなきゃと思いながらも、こっちからの連絡に返事もないのは嫌だという気持ちが溢れ出て、つい文句を言ってしまう。おかえり、残業で遅くなるなら連絡欲しいよ。仕事で忙しい時に返事なんてできるかよ。残業で遅くなるってメッセージを返すのは1分もかからないでしょ。1分も休めないほど忙しく働いてるの。ああ、そうだよ。悪いか。開き直ってこのような態度をとる夫。わかったわよ。晩ご飯は？食べてきたからいい。冷蔵庫から取り出して温めようとすると、そのように言って風呂場へと行ってしまう夫。だったら晩ご飯いらないって連絡をよこせよ。こういう風に振り回されるのは、なんだか夫が主婦を軽んじているような気がして腹が立つ。その後も私は何度か夫とこういうちょっとした喧嘩を重ねることが増えていった。結婚生活が続くと、だんだんとこういう関係になっていくのかと悲しくもなる。娘が生まれたばかりの時は、夫はものすごく喜んでくれていたのにな。仕事があまりにも忙しすぎて変わってしまったのだろうか。夫は立ち会い出産ではなかったものの、娘が生まれてすぐに病院にも来てくれた。両家の両親も孫の誕生を嬉しそうにしていて、本当に幸せな空気が流れていたと思う。それなのに、それから1年ほどで夫の態度がこんなに変わってしまうなんて。私は少しでも夫婦としての関係を改善しようと、夫と話し合う機会を作ろうとした。仕事が忙しいのはわかるんだけど、やっぱり家族あっての仕事だと思うの。だから残業は仕方ないにしても、休日の時はちゃんと家族で過ごさない。夫は休みの日はいつも部屋にこもっているか、リビングでソファーに横になってぐうたらしているだけだ。ドライブとか、そういう夫が疲れることはしなくてもいいから、近くの公園に行くとかショッピングモールに行くくらいのことはしたい。今は娘が1歳だからいいが、成長していって喋れるようになり、一緒に父親と遊びたいと言った時に、夫が忙しいからと断る姿を見ることになるのはとても寂しいし、娘が悲しむ姿を見るのも心苦しくなるだろう。だから今のうちに少しでも夫に
家族で過ごす時間の大切さを覚えてほしいのだ。私が必死でこのように説得するも、夫は俺は忙しいんだよ、と一蹴。全く私の話に聞く耳を持ってくれなかった。それどころか夫はありえないことを言い出したのだ。そんなに一人でいるのが寂しいなら、父さんと母さんを呼ぶよ。私の両親ってこと？何言ってんだよ、ちげえよ。お前の親は遠方に住んでるんだから、なかなか来れないだろ。俺の親だよ。それがいいな。お前は寂しさが紛れて、俺は親に孫と合わせられて親孝行ができる。一石二鳥じゃないか。ちょっと待ってよ。そんなことを望んでるわけじゃないんだけど。遠慮するなって。早速母さんたちに連絡するよ。夫はそう言って義両親に電話をし始めた。そしてその次の日には義両親が我が家にやってきてしまった。サナちゃんはどこだい？まずは俺が抱っこする。何言ってるの？私が先よ。今寝かせたばかりなので静かにしてください。私の話など全く聞かずに娘を取り合い、無理やり抱っこして娘を起こしてしまう義両親。つい5分前に眠ったばかりなのに義両親に起こされて泣いてしまった。娘が大泣きすると2人とも私に押し付けて居間に行ってしまう。娘をあやしてやっと眠らせた後に居間に行くとお茶を入れてちょうだいと言い出す義両親。ここはあんたたちの家じゃないんだけど、と思いながら仕方なくお茶を入れる。その時、私は義両親がかなり大きな荷物を持っていることに気づいた。お母さんたち、一体何を持ってきたんですか？すると、とんでもない回答が来た。何って、着替えとかだよ。これからしばらく泊まるんだから。私は絶句してしまった。すぐに夫に LINE を送り、電話もした。昼休憩の時間を狙って鬼電をすると、やっと夫がめんどくさそうな声で電話に出た。何なんだよ、さっきから。ちょっと、お母さんたちが泊まるなんて聞いてないんだけど。日中に遊びに来るだけなんじゃないの？はあ？だって俺は帰るのがいつも遅いんだから、夜までいてもらってそのまま泊まってもらう方がいいだろ。いや、でもしばらく泊まるとか言ってるけど、一体どれくらいの期間泊まるのよ。まあ2週間くらい。そんなに？何言ってんだよ。お前のために来てくれてるんだ。感謝しろよ。そう言って夫は電話を切ってしまった。それからは LINE を送っても返事が来ることはなかった。この時のことがきっかけで、義両親はほぼ毎月2週間という期間、我が家に泊まっていくようになった。娘をあやしたりして面倒は見てくれるものの、飽きたら放置だし、娘が泣いたら私を呼ぶ。そしてもちろん家事は一切してくれず、好き勝手に部屋を汚す。彼らが持ってきた服の洗濯や食事の用意もすべて私一人で行わなければならない。本来なら娘の子育てだけで済むところを、義両親の対応も追加されるので、むしろ私の疲労度は今までよりもアップしている。だが夫は、これで寂しい思いしなくて済んでるだろ、となぜか満足げな顔。自分がいない間に義両親がいることで、私が助かっていると思っているらしい。私が、もうお母さんたちを呼ばなくてもいいよ、と断っても、遠慮しなくていいよ、と言って全くこちらの話を聞いてくれない。そして毎月適当なタイミングで、今週末から、また母さんたち来てくれるから、と言ってくる。私はさすがに限界が来て強めに断った。もういいよ、お母さんたち呼ばないで。はあ？なんでだよ。お母さんたちが来ると大変なのよ。子育ての上に大人2人の世話も増えて。なんだよ、その言い方。俺はお前のためを思って、母さんたちを呼んでるんだぞ。私が望んでるのは、あなたとサナと親子で過ごす時間なのよ。ただ一人が寂しいとかそういうことじゃないの。なんだよ、わがままだな。
俺は忙しいって言ってんだろ。だから母さんたちを呼んでるんじゃないか。お母さんたちが来たら私は気を使わなきゃいけないし、家事の負担も増えるのよ。それに食費とかの生活費だって増えていってるんだから。そんなのお前がうまくやりくりすればいいだろ。母さんたちのせいにするんじゃねえよ。とにかく母さんたちには今月も来てもらうからな。母さんも父さんもこの家を気に入ってるし、サナと会えることも楽しみにしてるからな。そんな。そう言って夫はまた義両親が泊まりに来ることを許可してしまった。そして当たり前のようにやってくる義両親。最近はここでの生活に慣れたのか、厚かましい要求も増えてきた。ちょっとのぞみさん、朝食は和食にしてちょうだい。のぞみさん、ちょっと買い物頼むわ。ネットで頼んだものを受け取っておいてくれ。そうだ、この部屋にある家具を捨ててもっと広くしましょう。それいいな。そうすれば布団を敷いても狭くならない。その部屋はあんたたちの部屋じゃないし、私はあんたたちの家政婦じゃない。私のイライラはどんどん募っていった。さすがに我慢の限界だ。私は今月の義両親のお泊まりウィークが終わったタイミングで夫と話し合うことに。もう無理。あなたの親を呼ぶのはもうやめにして。はあ？またかよ。お前は本当にわがままだな。わがままなのはお母さんたちよ。あれじゃあ子供が3人いるのと同じよ。なんだよ、その言い方。母さんたちはお前のために来てくれてるんだぞ。違うでしょ。この家にいたら楽できるからでしょ。私のためを思うなら、もうこの家には来ないでほしいわ。おい、ふざけんなよ。俺の親をそうやって邪険に扱うなんて許さないぞ。それにもうこの家に来るなって、俺の親が孫と会う機会を奪うっていうのか。だったら、あなたがサナを連れて実家に顔を出せばいいでしょ。俺はいつも仕事で忙しいって言ってるだろ。休日だって出勤しなきゃいけない日が増えてるんだからな。夫は私が何を言っても、仕事を理由にして聞き入れてくれない。そんなに仕事が忙しいってありえないだろう。私は夫にそこまで仕事を押し付ける会社にも腹が立ってきた。いくら昇進候補にされているからといってここまで働かせるのは労働基準法に違反してるんじゃないか。そんなことまで思いながら私は久しぶりに元同僚に連絡を取った。今ってすごく忙しいの？私が会社にいた時のピーク以上に夫は忙しそうにしてるんだけど。私がそう聞くと同僚から意外な返答が来た。別にここ数年、のぞみがいた時と忙しさに変わりはないけど。そうなの。夫はいつも残業で0時過ぎに帰ってくるし、休日出勤も頻繁にあるんだけど。まさとくんが？いやいや、まさとくんなんて残業どころかいつも定時で帰ってるけど。のぞみが美味しい晩ご飯を作って待ってるのでとか言ってたから、夫婦仲睦まじい関係だと思ってたんだけど。嘘でしょ。そんなこと言ってたの？元同僚も自分で説明していて、夫が私に隠し事をしていることを悟ったようだ。私、ちょっとまさとくんの動向を注意深く見ておくね。元同僚がそう言ってくれたので、会社での夫のことは元同僚に任せることにし、私は家での夫の動向を細かくチェックすることに。残業や休日出勤だと嘘ついて家にいないということは、まあ考えたくはないが、不倫をしている可能性が高いだろう。私は確実な証拠を得るために、興信所にも調査を依頼することにした。家での夫の動きを注意深く観察していると、私はあることに気づいた。それはどんなに家でダラダラしていても、スマホだけは必ずポケットに入れているのだ。トイレだろうがお風呂だろうが、必ずスマホは持ち歩いている。昔の夫は、今のテーブルに置きっぱなしにしていたことが多かったはずだ。いつも、あれ、俺、スマホどこだっけと寝室でそう言って、ベッドの下とか探した後に、
居間に置いてあるのを私が見つけて持っていくという流れが定番だった。そしてつい最近だと、ヒゲ脱毛をしようかなとか意識が高い系の発言もしていた。流行りに乗っかろうとしてるのかなと少し前の私ならスルーしていただろうが、不倫を疑っている今は、全てが不倫相手によく思われようとしての行動のように感じる。夫への疑念が生じると、義両親を招き入れて世話をするのが本当に億劫になる。どうして夫が他の女と遊んでいる間に、私は他人の親の対応をしなければいけないのだろうか。そんなことまで思うようになった。そして、夫の不倫を疑うようになってから2週間ほどが経った頃、興信所から調査結果が届いた。結論から言うと夫は不倫をしていた。相手は同じ会社で働く後輩のようだ。さらには元同僚からも夫の動向について情報を得た。二人はかなり仲良さそうにしていて、ランチなどもよく一緒に行っているようだ。私はこれらの証拠を持って夫と離婚することに決めた。まずは職探しだ。これからシングルマザーとして娘を一人で養っていかなければならない。私は親に事情を説明して、母親に来てもらい、日中に娘の面倒を見てもらっている間に面接を片っ端から受けた。すると正社員として採用してもらえる会社が現れて、私は仕事に就けることに。次は娘と住む部屋探しだ。これについてはすぐに見つかった。元同僚が自分の住むマンションに空き部屋が出たと教えてくれた。前に元同僚の部屋に遊びに行った時に、部屋の雰囲気や間取りがとても良かったのと、家賃が思っているより安いので、羨ましいと思っていたのだ。私はすぐに不動産会社に連絡し、内見をして部屋の契約を結んだ。これで準備は万端だ。早速夫を地獄に落としてやろう。そんな風に離婚計画を立てていると、ある日、夫が私に話しかけてきた。今週も母さんたち、泊まりに来るから。あら、そうなのね。もう私には関係なくなるので、反対しようとも思わない。今週はさ、俺、出張があってしばらく家に帰らないんだ。へえ、そうなんだ。あの会社では出張なんてなかったはずだ。きっと不倫相手と旅行にでも行くんだろう。それで、俺がいない間に母さんたちには負担をかけるから、今回は3週間泊まってもらうから。これでお前も寂しくないだろう。ええ、そうね。嬉しいわ。あなたを地獄に落とすのが、と思わず言いそうになったが、なんとか我慢した。夫は明らかにウキウキしている。こうやって注意深く見ると、本当にわかりやすいんだな。今まで気づかなかったのは、私がそれだけ夫のことを愛していて信じていたからなんだろうな。でももう夫に対しての愛情は一切ない。きれいさっぱりと縁を切ろう。そして数日後、義両親がやってきた。お母さんたち、思ったよりも早く来たんですね。今日からマサトが出張なんだろう。だったら顔見ておこうと思ってね。母さんたち、ゆっくりしていってくれよ。今回は3週間泊まるってことは、ちゃんと望みに行ってるから。のぞみさん、いつも悪いわね。いえ、気にしないでください。でも私たちが来ることは、のぞみさんのためにもなってるんだから文句はないわよね。義両親と私のやりとりを見ながら、夫はスーツケースを用意して、じゃあ行ってくるよ、と言った。私はそれを無視して義両親の顔を見てこう言ってやった。はい。大丈夫ですよ。文句もありません。今回で最後ですから。え？夫と義両親は同時にそう言って、ポカンとした顔を見せた。のぞみ、最後ってどういう意味だ？文字通りの意味よ。私、今日限りでこの家を出ていくから。はあ？出ていくって何言ってんだお前。そうよ。あなた、非常識すぎるわよ。いきなりなんてこと言い出すんだ。夫と義両親は顔を真っ赤にして怒っている。
私は気にせずに離婚届を引き出しから取り出して夫に突きつけた。あなたとはもうやっていけないって言ってるのよ。だから離婚してちょうだい。離婚。夫はかなり動揺していた。どうして離婚なんだよ。義両親も驚いている。何がそんなに不満だったの？ちゃんと話し合うべきだ。お母さんたちは知っているか知りませんが、もう修復は無理な状況に来ています。私はそう言って、興信所からもらった不倫の証拠写真をテーブルに広げた。夫はそれを見て顔面蒼白。義両親は目を見開いて驚いている。不倫するような人と結婚生活なんて続けられないですよね。だから離婚します。慰謝料も養育費も請求しますから。そんな。夫は動揺しながらも必死にすがってきた。待ってくれ。確かに不倫はしたが、魔が差しただけだ。この写真の時以外はこの女とは会っていない。信じてくれ。お前だって離婚になったら住む場所や仕事とか困るだろ。よくもまあそんな嘘をペラペラと言えるものだ。その発言自体がもう信用をなくすものだ。会社の後輩との不倫なのに、会ってないっておかしくない。それにあなた、今日から出張って言ってるけど、元同僚に聞いたらあなた今日から有給を取って連休状態だそうね。嘘ついて誰とどこに行くのかしら。私がそう言うと、夫は冷や汗をダラダラしながら黙り込んでしまった。義両親もまさか自分の息子が不倫をしていたとは思わなかったようで、言葉を失っている。あとあなたが言ってたことだけど、私もう仕事も新しく住む場所も決めてきたから、何の問題はないわ。だからさっさと離婚届にサインしてね。拒否するなら、調停でも何でもして争うから。そう言って私はあらかじめまとめておいた荷物を持ち、娘を連れて家を出た。夫はその場でうなだれていて、義両親は呆然と立ち尽くしていた。その後、十分すぎる証拠のおかげで、夫有責での離婚が成立。不倫相手と元夫から慰謝料を支払ってもらった。元夫は慰謝料を支払ってお金が厳しくなったので、養育費は分割となった。だが少しでも支払いが滞ったら、弁護士を通して叱るべき対応を取ろうと思う。ちなみに元夫の不倫騒動は、当たり前だが職場中に広まり、不倫相手は居場所がなくなり自主退職したそうだ。そして元夫は愛妻家を気取っていたので、職場の人たちからは想像以上に冷たく当たられているらしい。だが慰謝料を支払って金もないし、養育費も支払わないといけないので、仕事は辞められないそうだ。そして義両親は、今まで半月以上も息子の家に泊まって生活費を浮かしたり、家事をサボっていたので、いざ昔の生活に戻ったところ、生活費が思っていたよりもかかったり、家事が大変だったりで困っているらしい。どうやら今までは、私たちの家に来て浮かせた生活費分のお金で贅沢をしていたらしく、その時の金銭感覚が抜けないそうだ。元夫からは両親も困っているから、また戻ってきてほしいとメールが来ていたが、全部無視して電話番号も LINE もブロックしてやった。一方、私は順調に仕事をスタートし、娘も保育園に預けてシングルマザーとして頑張っている。元同僚とは休日にお互いの部屋を行き来したりして遊んでいて、元同僚は娘のことを可愛がってくれている。いざという時に頼れる大人が近くにいてくれるのはとてもありがたい。これからも私は娘のために一生懸命働きながら、自分の人生も充実させていこうと思う。